半世紀生きたも働きたくないプレーンです、おはようございます、2月9日ですね。2月9日の、朝10時半過ぎたぐらいですかね、はい。引っ越し準備まだな、終わってないですけどね、まあ、ちょっと天気いいんで、ちょっと京都の最後の挨拶っていうんですか、京都にさよならっていうことで、ちょっと外を歩いてます。はい、今は三条大橋の上行ってみますけど、ここは昔、トンビに襲われてアイスクリームを取られた場所です。はい、こう歩いてたらね、けどバーンってぶつかって、誰がぶつかってきたんや思ったらね、なんか右手からアイスがいつの間にか消えててですね、だからトンビが取ってったんですよね。トンビがぶち当たって手からアイス取って飛び立っていくのを見ました。ね、あ、カモ泳いでる。カモ川の思い出はこんなもんです。まだ引っ越しの荷造りが済んでないですけどね、ちょっと今日天気良かったんで、ちょっと最後京都タワーちょっと登ってきまして、10年ぐらい住んでんですけどね、京都住んでんですけど、初めて登りましたね。とね、京都タワーから京都の街見たらね、と360度山に囲まれてね、ほんま盆地って感じですね。こう何お椀型になってて、でそのお椀の底に町があるみたいな、そういうのを、ちゃんと感じられまして、結構良かったですね。はい、どうかな、ちょっとね、まだここら辺ちょっと片付けてないですか、片付けていきます。はい、動画ご視聴いただきありがとうございます。ピレアンでした。また。